なんか映画の予告みたいですよね。こんにちは、クリッパーことクリッパートロニクスです。2013年明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いします。で、今回は、去年の終わりにやろうと思ったんですけど、なかなか時間取れなくてできなかったんですけど、アートリアさんのフィグメンツ4の解説動画をやっていこうと思います。解説っていうか、新機能の紹介動画みたいな感じになっちゃうと思うんですけど、今回のアップデートも、より見やすくなったプレイモードの追加、で、新しいエフェクトの追加、で、これは MS20 のフィルターだったりとか、スーパーコーラスとか、で、あとはクリッパーの大好きなシマーリバーブっていう残響にオクターブを追加するリバーブがついて、で、ピグメントの場合は、基本的にそのパラメータをモジュレーションできるんで、クリッパー的にはもう優勝的な進化になりました。で、ウェブテーブルの新しい波形とか、サンプルも新しい波形が追加されて、今回もすごくいい感じのアップデートだと思います。では、アートリア、ピグメント4、楽しんでいきましょう。ピグメント4立ち上げてみました。で、まず新機能として、プレイモードっていうのが追加されてて、で、これはオシレーターとか、フィルターとか、で、さらに下、エンベロープ。ピグメントをシンプルにコントロールするためのモードですね。やっぱちゃんとモジュレーションの動きが表示されるのがやっぱ分かりやすくていいですよね。で、左上のこの各種設定で画面のサイズを変えたりも可能なんですけど、今回テーマっていうのがあって、今までのこのクラシック、ダーク、ライトっていうのを選択できます。ではライト選択してみます。これちょっと時間かかるんですよね。で、これでライトモードになりました。これは気分とか好みによって、白にするか、ダークにするかって感じですね。個人的にはやっぱ、ダークの方が見やすいかなって思いました。戻します。で、まずオシレーターなんですけど、ウェーブテーブルのオシレーター、新しく追加されてます。で、ウェブテーブルの選択画面でこの4を選ぶと、ピグメント4から追加されたウェブテーブルが表示されます。こういうのって分かりやすくていいですよね。こんな感じで面白いサウンドが鳴らせそうです。で、サンプルエンジンも新しい波形が追加されました。で、こっちもピグメント4を選択すると新しいサンプルを読むことができます。こんな感じでいろんな波形が追加されてます。で、何気に画面がすっきりしてなんか見やすくなってるんですよね。で、次はフィルターで、フィルタータイプに MS20 が追加されました。
まあ、MS20 のフィルターもいろんなソフトとかシンセでエミュレートされてるぐらい人気あるんで、まあ、これはまた嬉しい機能ですよね。でさらにエフェクトでスーパーユニゾンとリバーブのシマーが追加されました。ハッチボイスまでユニゾンさせられる機能ですね。で、シマーリバーブは残響をピッチシフトさせて、いい感じのサウンドが得られるリバーブですね。これだけでアンビエントとかできちゃいそうですね。ではピグメンツ4のプリセットのサウンドを鳴らしていきます。往年のレイビーな感じが懐かしいサウンドですね。コルグキーズっていうプリセットですね。アルペジエ系のサウンドにシマーリバーブはもう最高っすね。今っぽいワーブル系のサウンドっすね。もう4つ打ち入れたくなっちゃいますよね。
なんか映画の予告みたいですよね。ピグメンズっていろんなサウンド鳴らせるんですけど、やっぱりパト系もめっちゃいいっすよね。まあこんな感じで軽くフィギュメンツ4の新機能を解説してみました。まあ本当にすごく多機能なんですけど、使い方分かっちゃえば結構シンプルなシンセなんで、これから使うのめちゃくちゃ楽しみです。皆さんもぜひ使ってみてください。